我々は今一人の英雄を失った。これは我々の敗北を意味するのか。いいな、これは始まりなのだ。地球連邦に比べ我がジオンの国力は30分の1以下である。にもかかわらず今日まで戦い抜いてこられたのはなぜか。それは我々の戦いに正義があるからである。私の弟、そして諸君らの愛してくれたガルマ・ザビは死んだ。なぜだ。我がジオン国民よ、今こそ悲しみを乗り越え、そして怒りの炎を胸に込めて立ち上がるのだ。宇宙の有料したる我らこそが人類の正しき未来を救うことができるのである。ジーク・ジオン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 。